この車は地下鉄琴似駅前行きでございます。次は平和1条11丁目、平和1条11丁目でございます。お降りの方は押しボタンでお知らせください。次は平和1条8丁目、平和1条8丁目でございます。平和4地にお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方は押しボタンでお知らせください。なお、事故防止のためやむを得ず急ブレーキをかけることがありますのでご注意願います。次は平和1条5丁目、平和1条5丁目、武田病院入り口でございます。お降りの方は押しボタンでお知らせください。お降りの際、定期券、乗車証ははっきりとお見せ願います。次は平和1条3丁目、平和1条3丁目、ラーメン、トップス、天ぷらの天かす前でございます。お降りの方は押しボタンでお知らせください。入り口から前の2席は優先席になっています。体の不自由な方やお年寄りの方がお乗り合わせの時は席をお譲り願います。次は西野9条5丁目、西野9条5丁目、板金塗装車検の中川モータース前でございます。お降りの方は押しボタンでお知らせください。次は西野小学校前、西野小学校前、寿司天ぷら大野ぶるの味の大倉寿司前でございます。一般歯科、矯正歯科および夜間診療の久保田歯科へお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方は押しボタンでお知らせください。毎度市営バスをご利用くださいましてありがとうございます。この車は地下鉄琴似駅前行きでございます。次は西野二俣、西野二俣、内科小児科石倉医院前でございます。小4から13まで少数責任指導の国立進学スクールへお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方は押しボタンでお知らせください。次は手稲東小学校前、手稲東小学校前、安い産婦人科前でございます。美容室シャルムへお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方は押しボタンでお知らせください。バスの直前直後の横断が危険です。最寄りの横断歩道を正しく渡りましょう。次は西野ターミナル、西野ターミナル、お料理仕出し総合宴会場江戸東本店前でございます。安田皮膚科へお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方は押しボタンでお知らせください。車内事故防止のためお子様やお年寄りの方は車が止まってから席をお立ちください。次は手稲東、手稲東、共振西野支店前でございます。共振第2ビル浜坂皮膚科へお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方は押しボタンでお知らせください。なお、ご前況をお持ちの方はお降りの際の混雑防止のため早めに了解願います。次はハッサム橋、白洋車前でございます。夜7時半まで受付の本田歯科へお越しの方はこちらで降りられると便利です。お降りの方は押しボタンでお知らせください。事故防止のためやむを得ず急ブレーキをかけることがありますのでご注意願います。次は西区役所前、西区役所前、レンタルコミュニケーションパーク、宇山ビューティーサロンにお越しの方はこちらで降りられると便利です。ご利用くださいましてありがとうございます。お疲れ様でした。
もお忘れ物のないようお知らせ願います。料金は大人150円、子供80円でございます。地下鉄に乗り継ぎの方は大人220円、子供110円を現金でお支払